試合10試合連続の松本剛ヒット、つながったファイターズ初安打4回の表。ニックボスもこの手を叩いて祝福。さあチャンスはファイターズ、ピンチマリーンズです。一球いかがでしょう。いいバッティング、右方向、これは残りそうですが、残りますか。残りました。さあそこから長打になりそうです。松本剛は、ね、セカンドストップになりました。ツーベースヒッチ、リードオフダブル、ツー追い込まれています。カーブをうまく打っていきました。カーブ浮いたところ、松本逃しません。さあ松本ツーベースヒッチ、が今年はあります。いい方向、あ打球が弱い分だけヒットになりました。先頭バッター出塁です。右方向へのバッティング、それは落ちそうですね。落ちます。さあこれ松本はセカンドには行きません、さあこれは詰まりながら落ちますか。センター前に落ちています。こういうヒットかね。ストレートを弾き返してレフト前ヒット。今日2本目マルチヒット松本剛が今日はマルチヒット、もう、もうマルチヒット、今シーズン中、これもポトリ落ちますか。ライト前に落ちました。今日3安打ですよ。さあ松本はセカンドを蹴ってサードに行って、今シーズン初の三塁打となって、あエラーもつきましたか。初球打ちで今シーズン初の4安打、高め打ち。いやーこれでまたさらに打率を上げてきたと、そうですね、いうことになってきます。まだ3月4月の月間 MVP の情報は届いてないですか。そうですね、それはちょっとまだね、まだ届いてませんけれども、いやーしかし松本サードの横を抜けていきました。松本剛ストレートをレフトに弾き返しています。右方向、これはヒットになりました。セカンドランナーはサードを蹴って帰ってきます。ファーストランナーはセカンドを回ってサードを行きました。松本剛ガッツポーズ、1点を返しましたファイターズ2対1。松本剛の今シーズン9打点目となるタイムリーヒット、ファイターズ1点を返しています。2つのフォアボールから得たチャンス、しっかりと得点にしています。いやー素晴らしい。松本に対して、右方向、これもヒットになりました。フェアです。さあこれでファーストランナー水野はセカンドを蹴ってサードへ。松本剛マルチヒットを記録、今シーズン45本目のヒット、これは落ちそうですか。センター来ますが落ちましたか。落ちています。ヒットになっています。センター前ヒットになっています。この打球が左中間だ、真ん中割っていく長打コース。さあ松本は二塁を回ったところで止まります。松本ゴーツーベース、投げ損ないが一番嫌ですよね。はい、三遊間破った。さあセカンドランナー三塁を蹴った、3点目が入りました。松本にタイムリーが生まれました。打ちますと、そういうリポートがありました。今日のリポート羽村亜美さんです。さあその松本が再びまたセンターに運んでいきました、三遊間抜いていきました。松本5試合連続ヒットになっています。ツーツーピッチ、浮いてきたところ、レフトへの打球はどうですか。フェアに、フェアに、そしてレフトフェンス上段に当たったツーベースヒット、切れませんでした。いやこれは技術で打ったヒットですね。今のはもう普通に切れて最後ファウルになるというぐらいの感じでしたけどね。結果的にフロントドアのカーブになったんですけども、これ結構強い打球、ヒットになっています。レフト前ヒット、ツーアウトから松本剛がヒット。昨日は大きなツーアウトランナーなしで松本剛は残してきました。さあこれ長打コースになります。松本剛はファーストを蹴ってスタンディングでセカンド到達、楽々とツーベースヒット、この回2本目のツーベースヒット。さあこれでまたスコアリングポジションです。いやもうこれ技術がね凝縮されたヒットですね。
右手レフトへのこれが打球レフト前に落ちました。マルチヒットになっております。ていますん三塁線フェアです。さあ長打コースになります。松本剛はファーストを蹴ってあととしかし思いとどまってファーストストップです。レフト立岡がここは早いましたがまたここに来てトップに戻っていますがこれも抜けた。さあ2人今度は帰りません。また1人松本剛連続タイムリー。この回ヒット4本目が生まれましたファイターズです。なおもノーアウトが続きます。さあ打線がつながっています。鶴岡さん